美しさ衰えぬ43歳、平子梨沙、テレビ界からオファー殺到の、予感。モデル、平子梨沙、43が29日、都内で行われた写真集、ヘブン、プレミアム、ボックス、2月14日、発売、の発表記者会見に、登場した。驚くべき派その美貌だ。カリスマアラフォーモデルとして、大人気の平子は会見前に、行われた。ファッションショーで、背中を大胆に露出したセクシーなピンク色の、ドレス姿で、血統多くを練り歩いた。さらに、思い切って髪をバッサリと、切ってみましたと、久々のショートカットに挑戦。ボブスタイルでキュートさもアピールした。平子は写真集の特別版で、ショーツをプロデュースしている。ショーツのプロデュースは、このプレミアム版制作が、決定したぐらいから、アイデアはあった。すごく可愛らしくて、いろんな履き方ができる。バレンタインデーも近いので、男性も女性にプレゼントしてほしい。夫の吉田栄作、46には、ショーツは見せてません。笑い。写真集を見せたら、いいねと、言ってくれたと照れた。昨年12月に新しい事務所に、移籍。新規一点で頑張っているが、テレビ局関係者は、今の、テレビ界はアラフォーの女性タレントや、モデルの需要が多い。これまで公の場にはあまり出てこなかった、平子さんですが、新事務所になって今日は記者会見まで行った。今後、積極的に露出していく、方針に変えたとなれば、オファーは多いと思いますよと、指摘する。さらにこんな声も、特に平子さんは、夫が吉田栄作さんなので、より注目されるでしょう。波乱万丈と言われながらあまり知られていない夫婦生活を、どんどん喋ってくれるようなら、今年一気にブレイクするかもしれませんね。イベント関係者、妻の仕事ぶりに、吉田もうかうかしていられない、